教えて、ひなちん先生。はい、よろしくお願いします。ということで、今日も寿司ボールの様子をお届けします。今日は男女決勝戦のラリーをお届けします。なかなか男女ともに優勝した選手は面白いスタイルをしていました。タイミングの取り方とか狙うところとかね、結構面白かったので、ちょっと決勝戦の模様からラリーをピックアップして分析してみたいと思います。ではどうぞ。はい、というわけで、このタイの選手のまず大きな特徴を挙げたいと思います。ハンドアイコーディネーション能力が高いってことです。これはどういうことかというと、真ん中に当てる能力が高いっていうことですね、ざっくり言うと。なので、まずライジングがうまいです。から2番目、真ん中に当てる能力が高いので、リラックスしてボールを打つことができるんですね。ということはボールが伸びるんです。で、3番目、真ん中に当てる能力が高いということは、早くこうゆったり構えといても真ん中に当てることができるんですね。ということは懐が深い、なかなかコースが読めないっていう、この3つの特徴があります。はい、そこのところをまずしっかりと押さえてからプレーをね、見ていきましょう。戦いにくいよ、こういう選手は、ほんまに。はい、まずこのポイントなんですが、村上選手もいいボールでこうやって高いボールとかを使ってですね、こう相手を追い込んでいくんですが、さっきも言ったように真ん中に当てるのがうまいので、なかなか下がってくれないですね。こうライジングがうまいです。ここでちょっと下がるんですけど、うまくスライスでしのがれて、また同じようなところにタイの選手がいますよね。ここよりもなかなか下がって移動してくれないので、本当に戦いにくいです。でまあね、これのタッチも抜群にうまいと。本当にこう軽く振って真ん中に当ててるだけなんですが、ボールが伸びるので、これがエースになっちゃうんですね。これがエースになっちゃうんです。そしてこれもそうです、スーッと早く構えるので、これだけ逆を突かれてしまいますね。この最後の、今の最後の処理なんかもうまいですよね。うまくこう右足でオープンスタンス気味にスライディングすることで、村上選手がもう右か左かわからないと。で、完全に最後は右だと思わされて逆を突かれてるっていう。錦織選手がこういうのよく決めますよね。すごくうまいですね。はい、これ何気ないポイントですけど、普通スライスをあの場面であの角度に打ったボールはそんなにボール伸びないんですよ、バウンドした後に。なので十分拾えるボールなんですが、リラックスして捉えてるので、キュッとバウンドした後滑るんですね。そのバウンド前とバウンド後のボールの変化でなんかこう取れなくなってるっていう、お、こんなに伸びんのっていう感じでエースを取られてしまってます。今のもやっぱりこう、このポイントも下がってくれないので、すごくしんどいですね、ラリーをしてる方としては。で、結局下がってくれないので、最後はこっちが走らされる範囲が広くなってしまうというですね、そういうラリーです。で、決勝のタイの選手はどうでしたか。まあそうですね、一言で言えばやっぱり掴みどころがなくて、どこにでも打てるっていうところの深い選手だったので、でも自分からしたらはい、もう本当にこのコメントにあるように、
つかみどころがないというか、なぜやられてるのか最初全くわからないです。これ生で見ると、もっと感じが伝わってくるんですけど、本当にね、そんなフルスイングしてないんですよ。で、全力で動いてないんですね。でもなんか打ったらそこにいて、真ん中に当てられて、うまいことやられてしまうっていう感じなんです。はい。もうちょっと見てみましょう。で、だんだんこういう風な感じで、なぜやられてるのかわからない、なんかうまくいかない、なんか支配されてるっていう感じから焦りが出て、いつものプレーができなくて、どんどん自分から失敗させられてしまうっていう感じになります。村上選手、全国大会とかにこう常連で出てるぐらいの基礎能力も高いですし、試合も上手い選手がパニックにさせられてしまうっていう状況がね、起こってます。はい、ただ村上選手もやっぱこれ百戦錬磨ですから、なんとかしてこうやってポイントをね、取ります。取ってるうちに分かってきます。そうなんです。このタイの選手を後ろに下げてしまえば、そんなに自分から強いボールを打てるタイプじゃないので、さっきも言ったように全力で振ってるわけじゃない、しっかり足を動かしてやってるわけじゃないので、下げてしまうと結構ポイントが取れるんです。でそれに気づいてるので、村上選手はこういう感じの高いボールを使って、なんとか下げようとっていう形をね、しっかりやってます。この辺りはさすがです。本当にすぐ試合の中で解決策を自分で探して実行してます。ただ悲しいからですね、これサーフェイスがですね、オムニなんですね。ボールが跳ねないので、もうどんどん上から叩かれるっていう形になってます。ちょっとこう彼がやられるシーンばっかりが多くて、編集するのちょっと辛いんですけど、まあ彼のエールだと思って頑張って練習してください。はい、そういう意味も込めて僕はこういうメッセージを送ってます。スコアほどの差は正直ないと思いますし、ほんのね、これだけの今日経験したことが今後すごく彼のテニスを構築する上でめっちゃ役に立つと僕自身は思うし、立ってほしいと思うしね、必ずこの大会に出たことで強くなれるはず。いいやつ、いいコーチやね俺ね。